お世話になっておりますマサルです。今回はキャスビーについて一緒に勉強していきましょう。今回学ぶ内容です。まずキャスビーとは何か概要をお話しします。次にキャスビーの種類としてプロキシ型と API 型についてお話しします。それでは始めていきましょう。キャスビーはクラウドアクセスセキュリティブローカーの略です。クラウドサービスの利用状況を可視化および制御する仕組みのことを言います。従来の社内ネットワークではプロキシサーバーを利用することで利用状況の可視化、また許可していないクラウドへのアクセスを制御することができましたが、現在はテレワークの普及、クラウドサービス利用の一般化などによって管理者が許可していないクラウドサービスの利用が問題になっています。そこでキャスビーを利用してクラウドサービスの利用状況の可視化、利用制御を行います。またキャスビーはレポート機能が充実していることも特徴です。管理者はレポートを見ることで迅速にクラウドの利用状況を把握することができます。キャスビーにはプロキシ型と API 型の2つの種類があります。まずはプロキシ型についてお話しします。プロキシ型のキャスビーは利用者の端末に専用エージェントとしてインストールして、キャスビーをプロキシとして利用させることでクラウドサービスの利用状況を管理監視する方法です。キャスビーはもともとクラウドへの通信を検査するための製品として提供されていたため、当初はこのプロキシ型のキャスビーがメインでした。しかし先ほどお話ししたように、最近はリモートワークの普及などがあり、あらゆる環境からのクラウドの利用状況の把握が求められています。そのニーズを満たすのが次にお話しする API 型のキャスビーです。 API 型のキャスビーは原則として利用者はエージェントレスで利用することができます。 API 型のキャスビーは企業が利用を認めているクラウドサービスと連携して利用状況を可視化し、利用制限を行うことができます。例えば部署ごとに利用できるクラウドサービスを分けている場合、利用を許可していない部署が特定のクラウドサービスを利用していることに気がつくことができます。API 型のキャスビーはエージェントレスで手軽に導入できるというメリットがあるのですが、連携できるクラウドサービス以外の利用状況は確認できないというデメリットもあります。それでは今回はキャスビーについて一緒に勉強しました。少しだけお知らせです。皆さんの応援のおかげで本動画シリーズが書籍になりました。通信販売、電子書籍での発売もあります。詳しくは概要欄をご覧ください。それではおまけトークです。今回はキャスビーについて一緒に勉強しました。キャスビーは情報処理安全確保支援士令和5年春の午後1問3でも出題されています。問題の中では P サービスの主な機能として通信可視化機能があります。機能の概要を見てみると、中継する通信のログをもとにクラウドサービスの利用状況の可視化を行う、本機能は何々の機能の一つであるとあります。この空欄に当てはまる言葉がキャスビーです。キャスビーはクラウドサービスの利用状況を可視化します。この機能をしっかり覚えておきましょう。あとはキャスビーの役割としてシャドウ IT とサンクション IT を見つけるというものもあります。シャドウ IT というのは企業や組織が把握せずに従業員や部門が業務に利用しているデバイスやクラウドサービスのことを言います。逆に企業が利用を承認把握しているデバイスやクラウドサービスのことはサンクション IT と言います。シャドウ IT、サンクション IT、 このような用語を覚えておくとさらに安心だと思います。それではおまけトークまで聞いてくださりありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。